帝国陸海軍は本8日未明西太平洋においてアメリカイギリス軍と戦闘状態に入れ、昭和16年12月8日早朝、日本海軍の航空母艦4隻を主体とする機動部隊はハワイ真珠湾基地に集結していたアメリカ太平洋艦隊に奇襲攻撃を加えました。この発表は日米交渉の行き詰まりで重苦しい雰囲気に陥っていた国民に大きな衝撃を与えたのです。真珠湾攻撃の成功に続くイギリス東洋艦隊主力の撃滅は米英に手痛い打撃を与え、日本国民を狂気させました。相次ぐ戦闘の勝利と政府の意識的な世論指導によって国民はますます戦意を奮い立たせたのです。安心してお国のために戦ってください。牧野邦彦君、バンザーイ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 。拝啓、突然このような手紙を差し上げます。ご無礼をお許しください。自分は小宮山直人と申す者であります。自分は長男でありますため、このような時局でありますのに、未だ召集令状が届かず、毎日歯がゆい思いをいたしております。桃子が出征するんです。出征？はい、陸軍の女子衛生兵になって外地に行くんです。外地って？ご両親は賛成なさったの？うち父が病身で兵隊に行けないから、私がご奉公するんです。これが直人だっていうの？お前たちのお兄ちゃんだっていうの？直人は石ころなんかじゃないのよ。どうして死んだってわかるの？誰が見たの？やめなさい。お前たちはそんなにお兄ちゃんに死んでほしいの？え、お兄ちゃんが死ぬのが嬉しいの？だってもういい人に混ぜられて神様になるんだろ。ナオトは人間なのよ。お前たちのお兄ちゃんなのよ。私の息子なのよ。神様になんかならなくちゃっていいのよ。あいつは利用されたんだ。利用？はあ、あいつを神様に祭り上げて戦意を高揚させるために祭り上げられただけだ。そんな自動じゃありませんか。バカだよ。国夫さん、直ちゃんの遺言状見たよ。立派だよね。いや違うんです。直人はあんな立派なことを書けるやつじゃないんです。聞きましたか、この不愉快さ、この親にしてこの子ありですよ。おはようございます。帝国日報です。お父さん、すいません、写真を一枚。はい、こちらを見てください。やめて、お父さん、やめて、お父さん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